はい、どうも、クマです。ドラクエウォークやっていきたいと思います。ゴールデンスライム討伐、やっていきたいと思いますが、あるスキルが大活躍ね、するっていうことなので試していきたいと思います。まあ、そのスキルがですね、忍者につけてるこの心ですね。はい。鎧の騎士。これですね、鎧タックですね。はい。ま、転んでくれるっていうことなんで、もう割としかも結構確率で入るらしいんでね。でしかもこの鎧の騎士ね、転びの成功率がプラス 30% っていうところなんで、これがやっぱり大きいですよね。あと、ま、状態異常のプラス 5% っていう、真珠ですね、つけております。これを使ってですね、ゴールデンスライム、倒していきたいと思います。はい。じゃあ早速見ていただければと思います。さあ、ゴールデンスライム結構ね、硬いんですよね。銀河の剣はすごい大活躍してくれるんですが、まあ直撃とかもね、あるので、直撃がある武器、まあ、神魔合流剣なんかもすごいね、多分いい感じにダメージは入るんじゃないかなと思いますが、1回目は転んでくれませんでしたね。これちょっと普通に、銀河やるんであれば、フォースブラストで行くんじゃないのであれば、メラフォースは外した方が良かったかな。うん。メラフォース外した方が良かったかな。うお、ちょっと幸先悪いな、ミス。ここでね、結構ね、やっぱり、持ってないね。あんまり引かなかった方も多いと思うんですけども、キラキラポーンがね、意外と使えるような気がしてます。なんだかんだ。なんだかんだ。あんまり評価高くないかもしれませんが、はい。僕の中では使ってますね。回復武器ではね。バイキルトないっていうのもあるんですけどね。さあ、鎧タックルも一回行きましょう。よいしょ。オッケー、転んでくれた。いいね。いいね。これだから本当に、まあ倒せない人火力が足りないっていうね、方も多いと思うんですけども、こう、結構ね、体勢上げてきたりするんでね。そこがめんどくさいところではあるんですけど、時間かかっても、良ければこの転ばすっていう方法は、かなりいいんじゃないですかね。さあ、キラキラポン。オッケー。いきなりこう守りの盾があるような武器はすごいいいと思うんで、まあ、この銀河の剣もそうですけども、あとは竜神王とかね、竜神王を持ってる人も結構活躍するんじゃないですかね、今回ね。で、ブレスがね、あって攻撃力下げたりもしてくるので、フーバーハやっときましょう。忍者は割とこう、補助というかね、もう転ばして、あとはフーバーハかけて、みたいな感じですね。で、ゴールデンクレイモア。これですね。ゴールデンクレイモアも結構こう、サブスキルは優秀なんで、自分の攻撃力をこう、上げつつ、みたいなね、こともできるんで、捨て身とかね、かけなくても、1段上がったり2段上がったりって、常にこう、継続で入ってくれれば、常にこう、高いね、捨て身状態というかね、バイキルド状態で攻撃ができるんで、ゴールデンクレイモアも個人的には、おすすめですね。オッケー、また入った。いい感じで転ぶね。いい感じですっ転んでくれますね。いいっすね。であと、個人的にはバトマスじゃないな。ゴッドハンドは結構おすすめです。はい。多段攻撃もしてくるんで、ゴッドハンドがこう、僕はこのゴッドハンドを、パラディン寄りのルートにしているので、結構こうガードしてくれる。ゴッドガードが発動してくれるんで、結構活躍してくれてますね。割と、まあ、魔剣士で火力を上げつつ、できるだけこう早めに倒せるっていうのも一つではあるんですけども、ゴッドハンドと守り人入れてるとやっぱ安定感は、増すかなーっていう感じしますよね。うん。それなりに強い攻撃もしてくるので、
オッケー、直撃。やっぱ直撃が強いな。直撃強い。このゴールデンブレイク。オッケー。これでまた、さらに攻撃力が上がってくれるので、いいですよね。さあ、で、あとはまあ、1日1回の耐性が入っていれば、そんなにダメージもね、出ないと思うんで、大進化もこうスカラー入れながらとか、キラキラポーン入れながらとか、回復もそんな頻度もね、やらなくて済むんで、っていうのもやっぱりこの、転んでくれてる間、行ったらもう何もないんで、これもね、150ぐらいのダメージなので、これですよね。この多段攻撃の時に、ゴッドハンドはね、ゴッドガード発動してくれるとすごい楽になるので、回復1枚でも、ほんと十分、戦えると思います。あとはこの鎧タックル次第。オッケー。ガイアの剣？ガイアの剣がすごい活躍してるんじゃないですか、もしかしたら。僕持ってないんですよね。持ってないんで攻撃しながら相手をこう確率で転ばせられるっていうのは、しかもジバリアですからね。ゴールデンスライムに今回すごい刺さるんじゃないですか？そんな気はしてます。はい。あとまあ、鎧タックルないよっていう人は、できるだけ鎮守ですとか、状態以上の心ですね。を上がるような、成功率が上がるような心をセットして、真珠をセットして、シールドバッシュとか。シールドバッシュは割といろんな武器で、装備で使えるんじゃないかな。それでまあ転ばしながら、まあ足払いとかもあるしね。いろんなこう武器で転ばせながらやっていくっていうのはね、いいんじゃないですかね。倒せない人はね、もう本当に。だからこれ、SP 武器でもね、なんとかいけそうな気しますよね。SP 武器でもうまく転んでさえくれれば SP 武器でも倒せそうな、時間はかかると思いますでもね、時間はかかるけど、でもゴールデンスライムの心も黄色で斬撃だけなんですけどね、 10% アップとジバリア 10% アップっていう結構優秀な心ですし、素早さもね黄色い心にしては結構高いと思うんで、まあ、何個かね持てるんだったらいいですよね。一個ぐらいは S 欲しいですよね。さあ、覇王山。覇王山がこれやっぱり、無属性になるとむちゃくちゃ強いな。メラ4スキル出る、今。しかも直撃3万。超回心がやっぱり強いね。やっぱ強いっすね。ゴールデンクレイモアよりも、銀河の剣のが、ダメージ出るのやっぱり。全体ジバリアは非常に強いですし、魅了も入るのも魅力の一つですね。このゴールデンクレイモアはね。もう終盤ですね。ソロでも本当にだからこれ、転んでさえすれば本当に超安定的に倒せるので、全然本当余裕ですよね。オッケー。鎧タックル、この、ね、転びの成功率プラス 30% っていうのが、心がやっぱりめちゃくちゃでかい。シールドバッシュとかガイアの剣になった時にどれぐらいパーセンテージが、どれぐらいこう成功率が、こう体感として下がるかっていうのもね、あると思うんですけど、転びがね、有効なんで、マヌーサとかメダパニとかその辺がね、全然入んないので、無効なので、今回はこの、転ばして、眠りも無効ですからね。おー、いい感じ、とっておきの怪しい、ここで。いいね。回復して、守備力を上げる。これもいいですよね。であとね、地味にこの守り人を使っている一つのいい理由が、この挑発が入ってくれると、守り人に向けてね、攻撃してくれるので、それもありはありですよね。考えとしてはね。魔剣士じゃなくて守り人、攻撃の守り人を使うみたいなね。オッケー、倒せました。S が欲しいな。S が欲しいですけど、来てくれますか？どうでしょう？ D と、ああいうことでした。はい。まあ、こんな感じでね、結構転んでくれるので、どうしてもね、倒せないっていう人は、使ってみてもいいかもしれないですね。はい。また、よかったら次の動画も見ていただければと思います。それじゃまた。